2月1日火曜日の全国の天気をお伝えします。引き続き北日本の日本海側では雨や雪の降りやすい天気となります。日本海側に低気圧が発生する影響でそこから伸びる前線によってですね、日本海側では広く雨や雪となります。そして太平洋側も晴れている、晴れのアイコンついているんですけども、こちら雲が広がりですね、変わりやすい天気となっています。一時的ににわか雨やにわか雪の可能性ありますので、お出かけの際は雨具があると良さそうです。すっきりと晴れるのは東京など関東のみとなりますが、こちらは乾燥しますので乾燥対策をしっかりと行い、風邪などひかないようにお気をつけください。各地冬らしい気温となります。防寒は引き続き欠かさずに行いましょう。最新の気象情報はお天気アプリウェザーニュースから確認することができます。ぜひご活用ください。